いきなり貴様からか。一番の楽しみは最後に取っておきたかったのだがな。来い。見せてもらうぞ、カカロット。妙に謎が解ける。悟空さんが妙に無用があった理由だ。準備運動はこれぐらいでいいだろう。孫悟空か、さすがに戦い慣れている。他の奴らとは一味も二味も違う。こいつは想像以上に強いようだ。ほんのちょっとでも気抜くとあっという間にやられちまうぞ。やるじゃないか。本当にここまで楽しめるとは正直思わない。いいぞ孫悟空、これだ。戦いはこうやってある程度実力が近くなくては面白くない。やもすごい。この戦いを場外負けなどで終わらせるのは惜しい。場外負けというのはルールから外そう。私たちには何の意味もない。なるほど、とことんやりてえっちゅうことか。力の大きな差があった。そうはいかない。もう奴に打つ手はないだろう。無駄な攻撃で体力を減らしてつまらん戦いに抱きます。相当体力が低下してしまったようだな。先祖とやらを食うがいい孫悟空。えっと、高三だ。おめえの強さよくわかった。ほらもうやめとこう。孫悟空、その言葉の意味することがわかるか。孫悟空の言ったこともまんざらはったりばかりではなかったらしい。生意気なガキだ。しっかりその気か。僕にはだんだん分かってきたんだ。お父さんがセルを倒せるのは僕だけだって言ったことが。僕は昔から怒りでカッとなると
自分の意志を超え、とんでもない力でめちゃくちゃな戦いを始めてしまうらしいんだ。だからきっとお父さんはそいつを計算して。そんな話を聞いておじけづくとでも思ったのか。やはりガキだな。私はどうしても貴様を怒らせたくなった。さあ怒れ、怒って真の力を見せてみろ。僕がやるしかない。僕が。さあどうした、痛いだろう。どうやら自分の痛みだけでは怒りが湧いてくるらしいな。ではお前らの仲間たちに相談してみることにするか。